はい、どうも、ティカでーす。はい、というわけで今回は、11月25日の15時に登場となった OB 第2弾12名の能力チェックをやって、その後に無料10連自チーム確定のガチャ引いていきたいと思います。はい、というわけでね、11月25日の15時に藤川さん率いるね、OB 第2弾がついにやってきました。で、まあね、今回ね、メンツが豪華ですね、やっぱり。で、さらにね、はい、こちら、第2弾ですが、自チーム確定なしとなっております。いやー、これでね、年末年始の第3弾も自チームなしとなるとね、ダルセレを含め4弾連続ね、OB に自チーム確定がなしとなります。まあ、ただね、それはどうなんかなっていうところで、もしかしたらね、まあ、12月のどっかでね、自チーム確定のある OB 挟んでくるとかね、まあ、もしくは年末年始がほんまに自チーム確定ありのね OB になるかもとかね、まあいろんなね予想ができるんですが、まあそれはねまあなってみないとわかんないんで、まあまあでも今回ね自チーム確定なしというところで、偶数弾2弾で張っちゃうか、自チーム確定なしって。でこれでね、もし3弾がねまだ自チーム確定なしってなると、ターニングポイントが、年末年始がターニングポイントになるんで、まあ TS 第1弾のターニングポイントほどは伸びないと思いますが、まあ無課金の方でもね走りやすいイベントがね年末年始に来るんじゃないかなと思います。というわけで OB 第2弾12名の能力チェックやっていきたいと思います。まずは阪神藤川選手です。まあここはね、この間ね、リークが出てたんで、まあ知ってる方がね、ほとんどだとは思うんですが、まず9位から89、72、61となっていて、デフォルトで9位 A になっています。で、さらにね、称号で9位 S というところも狙えます。で、投石性が中継ぎメインで、限界突破なしで抑えに置くこともできます。で、球種がね、結構変わっていて、昔 TS で来た時は、ストレート、カーブ、スプリットだけだったんですが、今回ね、ストレートが火の玉ストレートに変更されて、さらにね、ツーシームスプリットが追加されています。なのでね、ツーシームスプリットに下地の浮き上がるストレートとね、まあしばらくはね、この藤川選手ね、強いんじゃないかなと思います。まあただね、登場して結構ね、対戦が増えた時にね、まあ皆さん慣れてきてどうなるかっていうところがね、一つ注目かなと思います。で、特殊能力は特に変更なく、伸び、脱散し、存在感となってます。まあこの藤川さんはそうやな、ランキング走ってね、取ろうかなと思います。続いて中日野口選手です。9位から79、80、81となっていて、称号で81の全動値が狙えます。で、投手適性が先発のみで球種がこんな感じとなっていて、B 球種以上2つ持っています。で、スラブのね、変化量がマックスですね。で、さらにね、特殊能力が奪三振、タイピンチ、キレというところで、スラブの変化量マックスでタイピンチを持っています。はなので、まあただね、この投手はね、できればね中継ぎで使いたいタイプの投手かなと思うんですが、まあ残念ながらね先発でしか使えません。続いて横浜ラミレス選手です。ラミレス選手、横浜版は初登場かな。 TS は確かヤクルトと巨人でしか出てなかったんじゃないかなと思うんですが、まあまあ去年ね退任されて OB 初登場となって弾道パワーヒッターでミートから78、77、56となっていて、称号でミパ同値やミート A、パワー A が狙えます。で、守備適性がレフトのみで、レフトが E の43、で、裏の算数が補給から35、45、44となっています。まあ、守備適性と裏の算数で見る限りは DH で使うのがおすすめかなと思います。で、特殊能力がパワーヒッター流し打ち満塁男となってます。続いて広島山本浩二選手です。山本選手2弾で来るとは思ってなかったな。もうちょっと後ろかなと思ってたんですが、まあ2年ぶりの登場がね、ここできましたと。弾道パワーヒッターでミートから83、85、72で、称号でミパ A 同値が狙えます。で、守備適性がセンターメインで、センターが B の79で、限界突破3回でレフトライトに置くことができます。で、さらに特殊でセンター適性 A、レフト適性 B にすることができます。で、裏の3捨てが補給から80、72、74となっています。で、特殊能力がパワー飛行格チャンスと強いです。続いてヤクルト田畑選手です。9位から76、78、78となっていて、称号で全動値が狙えます。で、投手適性が先発メインで限界突破4回で中継ぎに置くことができます。で、球種が全部でこんな感じです。で、特殊能力が超タイピンチキレコントロールとなってます。まあ、超タイピンチ持ってて、まあ、球種的にはね、中継ぎに置いてね、使うのがいいんじゃないかなと思います。まあ、でもね、このね、表の能力がね、全動値いけて中継ぎいけるんで、まあ、リーグ勢の方やとね、結構オーダーに入ってくる方はね、多いんじゃないかなと思います。続いてソフトバンク門田選手です。弾道アーチストリーミートから79、84、52となっていて、称号でミパ A が狙えます。で、守備適性がレフトメインで、レフトが E の47。で、限界突破5回でライトに置くことができます。で、裏の算数が補給から58、47、38となっています。まあ、守備適性の範囲とね、肩の強さ的にね、まあ、門田選手はね、DH で使うのがいいんじゃないかなと思います。で、特殊能力はアーチストチャンス存在感と特殊能力は強いです。続いてロッテサブロー選手です。弾道中弾道でミートから79、75、72となっていて、称号でミート A が狙えます。
で守備適性がセンターメインでセンターが B の75で限界突破なしでライト3回でレフトに置くことができます。でさらに特殊でレフト B にすることもできます。で裏の3ステが補給が66、78、74となっていて特殊でスローイング A が狙えます。で特殊能力が流し打ちチャンス選球眼となってます。続いて西武田淵選手です。去年ね阪神版が出てて西武版はね2年ぶりの登場となってます。弾道アーチストレミーとかは66、83、49となっていてデフォルトでパワー A に乗っています。で守備適性がファーストメインでファーストが E の48で限界突破5回でキャッチャーに置くことができます。 で特殊をすればファースト D にすることができます。で裏の3ステが補給から45、52、79となっていて特殊で肩 A にすることができます。で特殊能力がアーチストプルヒチャンスとなってます。まあ、田淵さんはね一応ねこの寸評にも書いてるんですが指名打者に転向というところでまあ守備範囲もねそんなに広くはないんでまあ田淵さんもね DH で使うのがいいんじゃないかなと思います。続いて楽天フェルナンデス選手です。弾道パワーヒッターでミートから78、79、60となっていて称号でミパ A 同値が狙えます。で守備適性がサードメインでサードが D の55で限界突破4回でファーストに置くことができます。で裏の3ステが補給から51、35、61となっています。まあ、なのでね守備範囲の広さと補給を見る限りはまあファーストでね使う方がいいんじゃないかなとは思います。で特殊能力はパワーヒップルヒッターチャンスとなってます。続いて日本ハム武田選手です。9位から78、83、66となっていて称号で9位請求 A が狙えます。で投手適性が抑えメインで限界突破なしで中継ぎに置くことができます。で球種が全部でこんな感じで B 球種以上2つ持ちのスラカット持ちとなってます。で特殊能力が伸び重い球コントロールとなってます。続いてオリックス中村紀洋選手です。いやー今年はね山崎さんが楽天から中日にね移ったんで今年ね中村紀さんもね近鉄から楽天にね移って登場するかなと思ってたんですがまあここは普通に近鉄で登場してきました。弾道アーチストレミートから81、85、58となっていてデフォルトでミパ A でさらに称号でミパ A 同値が狙えます。で守備適性がサードメインでサードが B の70で限界突破5回でショートファーストに置くことができます。で裏の3ステが補給から77、73、76となっていまあ、今年はね長嶋茂雄さんもね出るとは思うんですが、まあ、サードのアーチストというところでね、まあ、今年は加計さんも出ましたがね、まあ、今年のサードは激戦区になりますが、まあ、中村紀洋さんに当たったら12球団の方はね中村さんでいいんじゃないかなと思います。で特殊能力が超アーチスト降格チャンスとなってます。特能強いです。最後は巨人中畑選手です。今年はね王さんが出ない年なんで中畑さん来るかもねみたいに言われてたんですがまさかねこんな2段で来ると思ってなくて年末年始かなと思ってたんでねまあここはねちょっと予想外でしたね。弾道高弾道でミートから77、79、69となっていて称号でミパ80の A 同値が狙えます。で守備適性がファーストメインでファーストが B の72で限界突破4回でサードに置くことができます。で裏の3ステが補給が66、49、58となっています。で特殊能力が片向き存在感逆境となってます。まあファーストはね巨人純正の方はね王さん持ってるかもしれないですがまあスプリッツ的に考えたらね、まあ、中畑さんでもねいいのかなとは思います。まあそれでもね王さんはめちゃめちゃ能力高いんでねまあちょっとのスピさえとねまあ王さんの方がいいかなと思いますがまあこの中畑さんね結構難しい選択になってくるんじゃないかなと思います。はい、というわけで OB 第2弾12名の能力チェックやっていきました。でちょっとねネットスタジアムのことね触れようかなと思うんですがまず、累計の方が今回、ランダム A が1枚で選択 A が1枚2枚となっていて累計に、OB 第2弾確定の契約書があるっていう感じになってます。で あとね B ランクランダム契約書も1枚あります。で純正の方でね狙いの選手が1人しかいないよっていう方やともうこの B ランク契約書、A ランクの選択2枚そしてねランダムの A ランク契約書全部ゲットできたタイミングでもう引いちゃっていいと思います。で今回ね選択契約書のボーダーが前回のねクロスピ応援団の時より下がってて、前回確かね2万2000円やったと思うんですが今回2万7000円まで拡大されています。まあなのでねまあそうやな、まあ、この2万7000円狙って今回ね走ろうかなと思います。一応ね藤川さんの S ランクは確か2枚持ってたかな、1枚2枚と2枚持ってますね。で A ランクも多分ねあったはずなんよね。確か藤川さんの A ランクはあないわ全部使ったか。まあいいや、まあまあまあ選択でね2枚取れるんでまあランキングの方はねまあ走って2万7000ここで狙って走ろうかなと思います。
それでは最後にね、自チーム確定の10連プレゼントスカウトを引いていきたいと思います。で、今回はね、まあ、シリーズ2に完全移行したというところで、全員当たりが出ます。はい。シリーズ2、誰一人まだゲットできてないんで、そうやな、まあ、この中やったら特に欲しいのは、去就がヤフヤ、ナスアちゃん、サンズ、マルテ。まあ、この3人は欲しいかな。で、あと、まあ、サトテルもね、結構ね、A ランク集まってたりするんで、サトテル、ガンケル、まあ、この辺も欲しいかなと思います。それではね、名前に挙げた4人、5人、狙ってね、無料10連引いていきたいと思います。さあ、誰が来るかな？まあ、誰が来てもね、当たりなんですが。まあ、というわけでね、まあ、今回ね、OB 第2弾ね、藤川さんがね、来ましたが、自チーム確定なしのね、ランキングイベントというところでね、まあまあね、頑張って走りたいなと思います。バット演出、ここで来たよ。まさかのここで来た。もう自チーム確定演出。なかなか普通のガチャやとこうやんのにな。まあまあまあ、というわけでね。2枚引きになるかな。はい、というわけでね、1枚でしたね。というわけでね、今回の動画ね、この辺で終わろうかなと思います。今回の動画ね、参考になったよっていう方は、ぜひとも高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。またね、Twitter もやっていますので、概要欄からフォローよろしくお願いします。またね、年末までにチャンネル登録者数500人というところを目標に頑張っていますので、応援のチャンネル登録していただければなと思います。それではラスト、阪神の選手迎えて、この動画締めたいと思います。外国人来てくれ、お願いします。カモン！梅ちゃーん！まあまあまあ、梅ちゃんもね、FA するかもしれないんでね、まあよかったかなと思います。それでは今回の動画この辺で終わりたいと思います。今回も最後までご視聴いただき、ありがとうございました。